入ります。さあアウトカウントが1つ増えましたが、得点圏には追加点となるランナーを置いています。バッターボックスには代打の中島。ジャイアンツランナーを進めています。さあ西さん、追加点が欲しい展開、ここはリードを広げておきたいですね。まあ当然そうなりますね。そうですね、この起用に応えたい。次が3球目。ああいいボールですね。アウトローの変化球、キレがあります。ワンボールツーストライクです。打ちました、取った、アウト、ツーアウト。さあそして打席には吉田が入っています。さあツーアウトにはなりましたが、追加点の欲しい場面、まあ、ここで点差。バッターボックスには代打の坂本。ジャイアンツツーアウトにはなりましたが、ランナーを進めています。西さん、ここはリードを広げておきたい場面ですね。まあこの点差じゃね物足りないですかね。いや抜けた、セカンドランナー帰れば追加点。これから9回ジャイアンツの攻撃です。そしてホークスはピッチャーが変わります。加山が4番手としてマウンドに上がります。きっちりと抑えていきたい場面での投入です。ライトへヒットを放っています。ジャイアンツホームランで追加点を挙げています。バッターボックスには代打の中村。ジャイアンツホームランで追加点を挙げています。初球打ち、ここはフライになっています。今宮抑えてワンアウト。中島が打席に入っています。今日はまだ当たりがありません。ワンアウトになっています。初球ボール。改めてお聞きします、バッターの中島、どういうバッターなんでしょうか。まあそうです、2球目打ちました。この打球はフライになっています。バッターは6番井出穂。先ほどの打席はセカンドゴロに倒れています。ツーアウトになっています。打ちました、高く上がった、センター深いところ破っていきました。バッターランナーは2塁到達。バッターボックスには代打の村上。